猛暑。皆さん毎度、あっちです。じゃない、亀次郎です。ご視聴ありがとうございます。今回は、猛暑の影響で、亀池に結構ガタが来てるんで、とりあえず、すぐに手直しできるところを、やっつけたいと思います。や、る、で。はい、亀次郎の亀池でございます。でね、この間シェルターを撤去したところはこのままです。何も入っておりません。で、今日ね、ホームセンターに行って75のコンテナボックスを入れるような形にました。あの深いやつと浅いやつ2つ使う予定です。なっちゃんはいつもここにいますね。で、本当はね、その工事をやる予定だったんだけど、亀池の方がね、結構傷んでんだよね。で、この猛暑で、ほら、上が歪んじゃってるんですよ。塗装がおかしかったり、ちょっとね、この辺の柵が、まあ柵は大丈夫、ここね、ここがちょっとぐらついたりしているんで、この辺の補強をしていきたいと思います。あとここね、ここはまあいろいろ穴は開けてあるんで通気性は悪くないんだけれど、ちょっとここの1枚だけをね外して、ワイヤーメッシュに夏場の間だけちょっとしてみたいとも思っておりますので、そちらもやります。で、今後の作業予定、今日はねちょっとした作業だけなんですけれど、で、ここのワイヤーメッシュでしょ、で、ここの獣除けの方の補強、これは今日やるんだけれど、さっき言ってたここね、ここはねポリカーボネートの板、結構前から見てる人だったら知ってるかもしれないけど、あの120センチ幅の薄型の背面ろ過装置、昔使ってたの覚えてるかな。そちらの時の材料が実は倉庫に眠っております。大きいサイズ、あのベニヤの大きさのサイズが3枚ぐらい材料として残ってるんで、ここを全部取っ払って少し補強して、まあ歪んだのはちょっとね、中の方のね、当て板が少なかったのもあるんだけれど、ここをね全部ポリカーボネートのフラットの板、そちらの方にしてみたいと思います。はい、では作業いきましょう。購入したい商品は柵に使っているカーテンレールの支えとワイヤーラティス。この T 字は取り付けられない、 L 字型が欲しい。これが欲しかったインテリアアイアンバー、これならば水止めできる。6本ぐらい必要かな。6本買いました。セリアさんはデザイン商品が豊富だよね。近所に出店してくれたから本当に助かるよ。L 字がちゃんと90度なのか確認しよう。ワイヤー、本当は
ブラックが欲しかったけれど、以前からダークブラウンを使っているので統一いたしました。プチ加工。この部分、高さを合わせて切断作業。まずは高さを合わせて目印をつけます。まあニッパーでキュッてちょっとへこむ。腕が邪魔で見えねえよ。相変わらずアングルを考えねえな。ダメヒロ、ソーリー。バチンと切断するよ。工具はこれを使います。細いのはニッパーでも切れるけど、太いところはもうね大変、刃も痛むしね。これならば1200円ぐらいで売ってるので1本買っておくと便利だよ。はい、切れました。亀次郎、いい加減まともなやつに買おうぜ。ついつい使えちゃうともったいないお化けが出ちゃうんだよね、俺の場合。ゆるくもなく、ゆるくもなくせねば。嫌い、この音。良い塩梅っちゅうやつだね。取り付け作業。アイアンバー取り付け準備。またあそこのご主人、何か始めたわよ。この暑いのによくやるわね。以前よりなんか亀増えてない？増えてる、増えてるわよ。よく見ると亀って面白い格好するわよね。最近亀が可愛く思えてきた。孫連れたおじいさんとか立ち寄って見てるものね。子供は楽しいだろうね。ん？このカーテンレール雨ざらしなのに錆びないよな。錆びても味になると思って購入したんだが、まあワゴンセールで買ってよかったな。また腕が邪魔だな。まあ後であの角度を変えた映像も出ますのでご了承ください。
はい、ちょっと角度を変えて撮影。これを見るとわかるけれど、T 字ではビス止めができないんだよね。だから L 字を買ったのだ。これで6箇所もね、テンションかけてるからね。まあ実際にビス止めしてる箇所でいうと12箇所になるからね。これなら大丈夫だろう。補強完成。丈夫。これでハクブシが飛びついても大丈夫だろう。過去にいたずらされたことはないけどね。次はワイヤーラティスの取り付け。口が回ってない。かなりきつきつだけどね、カメに動かされないようにしています。カメは結構パワーあるから厳重に。我ながらうまくいった。これでさらに通気性が良くなった。本日の作業完了でございます。おまけ、カメの様子ご覧ください。
今回はこの辺でお開きとさせていただきます。亀次郎チャンネルをご視聴いただき誠にありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録、グッドボタンをお願いいたします。活動の励みに本当になりますのでよろしくお願いします。で、今後の作業予定ですけれども、まあシェルターをね入れるのはまあ冬眠までにやらなきゃいけないんだけど、まずね屋根材変えたいね。屋根材刻んで、まあポリカーボネートだけどね、貼り付けて、まあどうにかしたいって、まあイメージチェンジのためにね、塗装とかもしたいと思います。で、それと、あと、運休について、ちょっと動画の方を作成してますので、そちらの方も投稿したいと思います。それじゃまたー。